こんにちは、隙間のリリーです。メディアを読むためのハワイ語ミニ講座第14回目です。よろしくお願いします。今日はメデにもよく出てきて皆さん馴染みがあるんじゃないかなと思う雨を意味するウアを取り上げたいと思います。そして前回に引き続き基本単語を覚えようということで所有形を最後に少しまとめますので、最後までお付き合いいただけたら嬉しいです。でまずウアなんですけれど、ウアは雨とは実は限らないっていう、そのあたりからお話ししたいと思います。雨という意味では冠詞がつきますね。カウアなんですが、ケウアネイっていう使われ方する時があるんです。ちょっと混乱しますよね。冠詞の復習をしておくと、定冠詞の使い分け、けがつくときはけえあおで始まる言葉でした。おおむねですけどね。でそれ以外がかと例がありますが、だいたいおおむねこの規則で使い分けがされますなんですが、けうわねい、実はこのうわは雨ではなくて雨が降るという動詞なんですね。動詞にこのつくけというのがあって、ねいは今ここなので今雨が降っているという、そういう意味合いになります。次に雨でもなく雨が降るでもない別の意味を持ったうわを紹介したいと思います。そのと訳されるはどういうことかというと、この例で説明しますと、例えばうわかなかねっていうと、このうわがそのと訳されるうわなんです。かなかは人ですね。うわかなかね、その人がねって感じで、そのねって感じがこのねだったりするんですけど、誰かの話がある程度続いて、その内容を受けてその人がとまたさらにその人の話が続いたりするときに使われるのがこのうわです。こんな風に名詞につく言葉っていろいろ他にもありますね。先ほども話した定冠詞もそうですし、けかなかで不定冠詞へもへかなか名詞につきますが、それぞれ少しずつニュアンスが違います。うわかなかねというと、もうずっとある程度話が続いているその人っていうかなり限定する意味合いが強いです。でけも、ある程度その人と指定する、意味合いはあるんですが、うわほどはその意味合いがない。そしてへかなかっていうと、へは不定冠詞ですね。その人ではなくて人というもの、人という存在、人という種類と漠然とぼんやりした感じなんで、けとかうわほど対象に輪郭を与えないのがへです。微妙なんですけど、この3つのニュアンスの違いを感じ取っていただけたらいいんじゃないかなと思ってご紹介しました。次に名詞ではなくて動詞につくうわをご紹介したいと思います。動詞の前につくうわ、例文でご説明しますと、うわパウかパパかパパはここでは授業、クラス、学校の授業ですね、そういう意味合いで使ってます。パウは終わるで、このうわは、終わったと、過去にそういうことが起きたということを記していますので、うわパウかパパで授業が終わりましたっていう、そういう意味合いになります。ただこの場合は過去のこととして訳していいんですけども、
過去の意味ではないのに和が使われていることっていうのが結構多いんですね。どうしてそうなるのか、過去のことを表しながらなぜ現在のこととして訳すのか、和のそもそものイメージをご説明したいと思います。和のイメージ。和というのは過去に何かが起こったということを記してるんですけれども、その起こったことの影響が今現在も続いているということを表しているのが和なんです。この時間の幅というか、この持続してるっていう意味合いがあるんですね。起こったということだけを表しているのではないんです。なのでその起こったことの状況、起こったことの、結果が今も続いている。でフォーカスが今に当たっている場合は過去のこととしてはなくて今のこととして、現在のこととして訳さないといけないという、そういう言葉なんです。そのあたりを例文で次確認してみたいと思います。ケアロハというメリから2つ文章を引っ張ってきました。マルネイヤキノ。ネイヤキノはこのネイヤに自分に近いところを指し示す意味合いがあるので、この体って感じですね。は丸、守られてる感じ、幸せな感じ、ピースフルな感じを表すのが丸です。状態を表す言葉です。なので私のこの体は今とっても幸せな状態ですと、そんな意味ですね。こちらの方はライノーホイアウ、アウは私、ノーホイはなのよって感じでここに気持ちが込められてる、そんなニュアンスですね。そしてライが穏やかなので、私は今とっても穏やかな気持ちでいますと。どちらも今の状態を表しているので今のこととして訳すのですが、この和がついているニュアンスはどういうことかというと、ある時からあることが起こってからですね、今に至るまで私はずっと平和でピースフルであったり穏やかであったり、そういう状態なんですと。で語られているのは今の話なので今のこととして訳す。決して幸せで穏やかでしたとか幸せでしたとかそんな風には訳さないんですね。この状態同士と一緒に状態を表す状態同士と一緒に使われる和はこんな風に現在のこととして訳されることが多いです。ぜひ覚えておいていただきたいなと思います。で最後に基本的な単語を覚えようということで、前回に引き続き所有形を少しまとめておきたいと思います。前回所有形にはお所有形とあ所有形があってという話をしました。そして前回は私のとそしてあなたのっていうところでこの2つを紹介したんですけれど、今日は三人称と言われる彼のと彼女のとを表す所有の言葉の説明をしたいと思います。ハワイ語では英語とか日本語とかと違って彼と彼女を区別しないんですね。どちらも同じ言葉で表します。なので文脈がないと男なのか女なのかが分からなかったり
するんですけれど、この王所有形と阿所有形の違いも一緒にちょっと説明してみたいと思います。王所有形の方は、例えば粉幕はひね。幕はひねはお母さんですね。お母さんは彼のお母さん、彼女のお母さんというときは粉を使います。そしてケーキ、子供ですね。カーナケーキ、彼の子供とか彼女の子供というときはカーナ、アー所有形の方を使います。どういう使い分けがあるのかというと、お母さんは、例えば私のお母さんだとすると、私は母親は選べないんですね。生まれた時にも決まってます。そして一方、子供の方は子供を産むかどうかを選択できますね。そして子供を産もうと思ったら、子供それなりの行動をしないと、その行動を選択しないと子供は生まれない。こんな風に自分の意思で選べる対象は阿所有形、自分の意思ではどうにもならない対象は王所有形。こんな風に2つの所有形というのは使い分けられます。同じ家族でも違うんですね。所有するというか、その関係の仕方によって、対象との関係の仕方によって使い分けがあるというところをぜひ覚えていただきたいと思います。ただどんな使い方されるのかと、一つ一つケースを丹念に見ていかないと、王と阿の違いっていうのはとっても微妙だったりするので、事例ごとに説明しないとちょっと分かりづらいところがあったりするので、おいおい機会を見つけてこの違いもご説明していけたらいいなと思っています。命令を読むためのハワイ語ミニ講座第14回目終わります。